見てごらん。これは父さんじゃない、僕が映ってるんだ。違う、よく見ろ。父上はな、お前の中に生きておられる。忘れたのか。違う、忘れてない。お前を忘れることは私を忘れることだ。自分を見つめろシンバ。今のお前は本当のお前ではない。生きるべき世界で役目を果たせ。もう戻れないよ、僕は変わってしまった。思い出せ、お前が誰か。私の息子、マコトの王なのだ。思い出せ、お前が誰か。待って、父さん、置いてかないで。思い出せ父さん。思い出せ、一人にしないで。思い出せ。今のは何じゃ。雲かな。ん、今夜は奇妙な雲が出るの。ああ、風向きが変わったようだ。ああ、お前も変わるよ。そう簡単にはいかないよ。自分の役目はわかるけど、戻ったら過去と対決しなきゃならない。それが嫌だからここにいるんだ。いった、ひどいな、何するんだよ。もう過去のことだ、忘れるんじゃ。でもまだ痛いよ。その通り、過去は痛むもんじゃ。だがお前はそこから逃げ出すことができる。それに学ぶことも。はあ、そうじゃ。今度やったらどうする。そしたらこうしてやるぜ。よせよせ、大事な杖を。おい、どこ行くんじゃ。やっぱり帰る。行くぞ、ここにはもう用はない。うわ